for, I think, is it under Grey Knight? Oh, Grey Knight really. Let me just be a bit sarcastic. Accepted mission. Sojourner's Ghastly Reverie. Ah, so this is the one. So look for Grey Knight. Got it, got it. Did they make some changes? We'll locate at the Aurum Alley. Also, right, is it possible for me to like. Nah, you know what, screw it. I'll just head over to the Aurum Alley then. Confirm. Today I just want to check out the Triblade continuous mission and that's pretty much it. Hopefully it's not as long-winded as the Archon quest. Chat me Grey Knight at Aurum Alley. Got it. Okay, I see her. リスナー、心霊現象に興味があって私のとこに来たんだよね。ちょうどよかった。実はさっきの配信で撮った動画の編集が終わったところなの。これで証拠を見せられる、right. 動画を見る前にあんたに聞きたいことがあるんだけど、あなたは幽霊や鬼の存在を信じますか？My beliefs aside, I'll just go with the flow. やっぱり私たちみたいな好奇心旺盛な人間は感が鋭くて身の回りの奇妙なものに敏感なんだよね。さ、おしゃべりは終わり。見て、これが昨日水煙で配信した時に起こった心霊現象だよ。カッシン？ラフ一怖いって言われてる心霊スポット、水煙に来ています。フィクストローガーデン、オッケー。チャンネル登録とグッドボタンで。 Don't forget to like, follow and share or else I'm gonna chicken out. Oh, it's Susheng. What was that?Few hours later, Sushen got knocked out. What the hell? Sushen, wake up. The ground is not cold. After this, I and Sushen were thrown out of the fire. But you noticed something important. Why is it in third person perspective at the end? それは編集、少し編集したの。何が起こったのかはっきり伝えるためにね。それより一番肝心なのは、よく見て、この問題の対処に来たのは地甲子でも運気軍でもなくて獣王子の半眼だったんだよ。 Judges from the Tenlo Commission? That's crazy. そう、スーちゃんは最初水煙に幽霊が出るって話を信じてなかったんだけど、半眼が現れて、要するにあの人たちが水煙に現れたのは
戦士を揺るがすような大事件があったからに違いないってこと。They went to fix Straw Garden to catch ghosts. そうそう。これで私はマーケティングアカじゃないって信じてくれるよね。ところでお兄さん、少し時間はあるかい？どうかな、二人だけで水苑を探検してみるというのは。今度こそ真相にたどり着けると保証しよう。 Well, that's the plan after all. Which is what? ハイリスク、ハイリターン、ハイネームバリューってね。 High risk, high reward, high yield. 人は未知のものに対する好奇心をどんどん失っていく。私は自分がそんなつまらない大人になることが許せないの。幽霊が出没するのは未練があるからか、それとも新たな災いが起こる前兆なのか、あんたは気にならない？そう怖がらなくても大丈夫。いざという時は私の後ろに隠れていいから。 Right. And so a foxing tale of the haunted sojourner's ghastly reverie begins. So how do I have a... So just teleport me nearby. So how do I...Head over there. Is it this way? I think it's this way. レンジフードの掃除から精査の修理まで。 Yep, this way. Fixstroll, Fixstroll. I don't know what's the proper pronunciation. Sorry.暗がりから誰かに見られてるような気がする。ねえ、水苑に幽霊が出るって噂は聞いたことある？ I don't think so. 任せて。各地を巡る配信者として私もいろいろ下調べしたんだ。ちょっと待ってね、動画の説明を探すから。 Your script? すいすいたる線香、ぼうぼうたる常備。水苑はもともと古族の職人によって作られた園林道展であり、同胞たちがくつろぎ詩を書き宴を楽しむ場所であった。以下500文字は省略。30年前の北条戦争で古族の飛行士の精鋭たちは総出で戦い、多くの死傷者が出たと言われている。そして人々は自発的に水苑の古民塚に足を運び、死者に哀悼の意を表したという。その結果水苑を訪れる人は少なくなり、笑い声もほとんど聞こえなくなった。時が経つにつれ水苑では鬼火が目撃されたり、どこからともなくすすり泣く声が聞こえてきたりするようになった。だから泉州ラフの住民の間で水苑には幽霊が出るって噂が広まり始めたの。 Sounds like the hauntings in Fixstroll Garden could be true after all. そう、水苑で配信するためにちゃんと事前調査したんだから。幽霊の噂なんて眉唾に聞こえるかもしれないけど、今回獣王氏の人間が介入したのは紛れもない事実だからね。それじゃ、この先は何かあったら迂回して進むようにしよう。幽霊はともかく、海岸にあったら確実に追い出されて今回の旅が無駄になっちゃうから。Okay. さて、説明も終わったことだし、早速出発しよっか。あ、足元に気をつけてね。Right.
explored the Fixtro garden, bringing on schmucks. Huh? Okay. So here we are at a new area from the way I see it. So according to the GPS, I'm supposed to head right over here. Oh, treasure chest. Would it be much easier if I had to pass, but unfortunately I feel to get enough chit chat, let's fight. And I'll be piloting. お休み落ち着いて。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。ルールは破るためにある。 Blast. Everyone has recovered from frozen. Brilliant. Wait. 素晴らしい時はさようなら. お注射の時間よ. Okay, that's two down. 勝ちなさい. Third one down. Not really. Mother's got heal. 逃がさない. 殴ったね. この機会を逃すな。おやすみ、落ち着いて。Yikes. たまには真面目に行こう。うちのとっておきを食らえ。 チェックメイト。 And unfortunately they didn't need the job done. Wait, there's battles? Okay. Oh, aim for the boss then. この機会を逃すな。ルールは破るためにある。逃がさない。全員死刑。Hold up, wait a minute. 素晴らしい時はさようなら。 殴ったね。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。手の施しようがない。お休み。落ち着いて。立ちなさい。ちょっと。キャプターさん。 逃がさない。チェックメイト。即戦即決と行こう。落ち着いて。Okay, that should get the job done. Oh, it's Formidable Foe. I did not realize. Damn. I did not realize that those were formidable foes. Oh dear. I didn't realize.
Sheesh. ちょっと待って。前に誰かいるみたい。迂回しよう。Go around. Fine.What the hell? Okay, that looked like a... That looked like another formidable foe.チェックメイト、素晴らしい時はさようなら。残念だして。いや、まさかあんたがあんなに強いとは思わなかった。でもこの人たちって公務員なんだよね。二人で尋問された時のために言い訳を考えないと。スペースアンカーアクティベート、オッケー。止まれ。ちょ、待って。おお、クラップ。ちゃんと説明するから。We've been surrounded。お前たち何者だ。なぜここに来た。直ちに逮捕する。Well, looks like a battle is inevitable. 逮捕してから尋問することになっている。例外はない。 立ち入り禁止区域？スイヤはいつからあんたたちのものになったの？さようなら。悪い気味。お薬の時間よ。たまには真面目にうちのとっておきをくらえ。この機会を逃すな。ルールは破るためにある。Oh, come on. Only two down. One down. And there's more. 全員死刑。And March got stunned. 間に合ったよ。あんな気持ちよ。気にしないで。助かった。よ。立ちなさい。Hold up. Wait a minute. さようなら。呼吸するその感覚覚えて。Now what? 裕福部弁、下がりなさい。この二人に悪意はない。Oh, hello there, Hanya. How are you doing? は、ハンガン様。ほほ。ねえ、見た？このお姉さん、顔が青白くて目がうつろ。もしかして幽霊なのかな？ No, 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 no. 中央市に所属している以上、私のことは死人と思ってもらって構わない。私の替え名はカンアン。半眼としてコウ・サ・ケイ・モンの支部のうち最後を担当してる。だからあなたたちのことも何も知らないわけじゃない。ケイナイフン、種族の民、無職。先日雲気軍の師匠と一緒に水苑に入り込んだ。え、無職？いやいや、私は大道芸人で時事ネタを探してる配信者だよ。少なくともまともに仕事してるから。Apparently, in the world of Genjo lawful, they have no idea what a streamer is. 請求列車の乗員、新作譜の客人、運気軍を手伝い、剣木の災いを鎮めた。
同盟の友人。Ah, yes, you remember us, Shai. はじめまして。私は中央市の半眼で。フォボっていうの。Loda? あなたも中央市の半眼なのですから、もう少し勇気を持って発言してください。聞かせて、ケイナイフン。ここに戻ってきた理由は何？理由は特にないっていうか、ただしばらく更新してなかったから心霊関係の動画を撮ろうと思ってきただけで。先週には幽霊などいないと言ったはずです。先週の住民である以上、そのような迷信に惑わされ、いたずらに噂を広めてはいけません。でも見たんだもん、鬼火が飛んでキーキー笑ってるところ。それにスーちゃんだって。ケイナイフンさん、ちょっと説明が難しいんだけど。 Those things aren't ghosts. あなたが思ってるような What is she talking about? 幽霊や妖魔じゃないの。ケイナイフンさんは、Also, if they aren't ghosts, what the hell are they? 先週にも当てはめちゃってるんじゃないかな。あのいたずらをするものは採用って言って、 Energy parasites、 すごく危険なエネルギー寄生物なの。本当？信じられない。採用？何それ。あ、いやいやい、先週では幽霊のことを採用って呼んでるんだね。そういうことだよね。やっぱり尻尾に出てきてもらうしか。尻尾。はいはい、聞こえてるっつーの。うっせーな、まったく。俺様は人間に飼われた珍獣じゃねえってのに。尻尾。俺様がサイよ。お前が幽霊と勘違いしてる存在だ。これで分かったか。So、分かったならさっさと失せな。ヘリオバス is literally energy parasites. They said. 幽霊だ。はあ、変な人。心霊現象を撮影するために来たはずなのに、いざ本物を見たら大騒ぎするなんて。バディ。深呼吸。ケイちゃん、冷静になって。深呼吸。こちらの尻尾様と。どうしてミステテオ is one group as CEO boss, okay? うっせろ、つっただろ。お前に付き合ってる暇なんかねえんだよ。I told you.Let's go. He doesn't want to talk to us. 空気が読める小僧じゃねえか。まだ引けない。こんな機会めったにないもん。ハンガン様、このフォノランゴ、一般人に危害を加えない保証はある？何か対策は？それに、どうしてハンガン様がこんなものを身につけてるの？会うべきものにはあったでしょう。半眼には他にも仕事がありますので、フォフォ、二人を送ってあげてください。はい。お姉ちゃん、怒らないで。お姉ちゃんは普段から人と接する機会が少ないから、ここは私に任せて。ちゃんと説明すればこの人たちも自分から帰ってくれると思う。今の水炎の異常は、いくら私たちが隠そうとしても注目されるのは避けられない。ここでこの二人を乱暴に追い払ったところで、きっと諦めきれなくて後で戻ってきちゃうだろうし、その時今日みたいに運よく私たちに会えるとも限らない。大丈夫、私に任せて。お姉ちゃん、二人とも
構造紙の増加航路が壊れたことは知ってると思う。そのせいで航路の中に封じられていた西洋という妖魔が逃げ出してここに潜伏してるの。獣王氏は今それを追って捕らえるよう命令を受けてる。だから早くここから離れてほしい。これはあなたたちの身の安全のためでもあるから、質問があったら私に聞いて、できるだけあなたたちの好奇心を満たしてあげる。でも質問に答えた後は秘密を守っておとなしく水苑から離れ、二度と戻ってこないって約束して。話のわかるハンガン様、ありがとう。聞いたらすぐここを出ていくって約束する。I doubt Winifred is gonna say I will follow your orders. She's gonna keep chasing this Heliobus for content purposes. Okay, Hanya, let's explain what exactly Heliobee. 大牧師の分類によると、西洋は天外から来たエネルギー寄生物、鬼火の形をした聖火の星。例えるなら火に向かって飛ぶ虫かな。Mobs to a flame。 西洋にとっての熱源は他でもない感情を持つ生き物の思想なの。 They dangerous？ 西洋は知的生命体に寄生して宿主の経験を糧に感情を味わうのが好きだから。西洋は少しずつ宿主の神経系に根を張り、その内なる欲望や弱点を利用して妄想天道に陥らせ、人を操る人形のようにもてあそぶ。そして宿主は西洋の言いなりになる。私たちはこの乗っ取られた状態を脱者と呼んでる。ここまで来ると寄生された人の頭の中にはもう過去の自分じゃなくて、自分と似ているようで全く異なる西洋しか残ってない。やがて宿主の体は西洋によって燃え尽きた巻物に消滅していくの。Than being possessed. Oi, Kozo, motte nanda, motte. Ore sama ga ichiban kiken ni kimatte nda ro. You are nothing compared to me. Okay. Shippo wa Kanwa sama no te de atashi no shippo ni sareta no. Dakara hoka no hito ni kirai o kuwaeru koto wa nai.厄介なのは、西洋は肉体を持った生き物じゃないから完全には滅ぼしにくい点。だから増加航路が治るまで獣王氏はこの肺炎に速形代謝陣を設置して妖魔たちを閉じ込めようとしてるの。 Well, I don't have any other question. 見ての通り速形代謝陣はまだ未完成で、逃げた西洋も全部は回収できてない。ここはとても危険だから、ハンガンのフォフにあなたたちを遠隣から連れ出してもらう。全部は回収できてない。それって先週の他の場所で起きた心霊現象も西洋と関係があるかもしれないってこと？ハンガン様、私は耳が早いから何か役に立てるかもしれない。必要ありません。関係者以外今すぐここから立ち去ってください。 She flat out rejected us。この水苑ではさまざまな異常現象が起きてる。獣王氏でもあなたたちの安全は保証できない。早くここから離れた方がいい。I must say damn, Hanya looking fine.Holy moly. Right. I will follow as for a fine lady will instruct. I will get my butt out of here. そろそろ出発してもいいかな。You look nervous. 西洋が逃げ出してあちこちで迷惑かけてるって聞いて、
ちょっと怖くなっちゃったの。でも私、二人のことはちゃんと水苑の外まで案内するから。このくらい私にだってできる。この程度のこともできないなら、さっさと仕事を辞めて屋台でも出した方がいいかもな。あなたなんかに取り憑かれてなければ、私だって小さな屋台を出して平和な生活を送ってたんだから。もう出発していい？ Yes, please. うん、じゃあ行こう。こっちの道から行こう。こっちの方が近いから。フォフォ、尻尾を呼んで一緒に写真を撮ってもいい？ Really, Gwenaifun? Really? 今は公務中だから。静かすぎてだんだん怖くなってきた。しっかり私についてきてね。 OK。 Is there any button where I can just... 今の聞こえた？変な音したよね。Now. Where? Can we just keep going? さっきはケーナイフンさんの叫び声にちょっとびっくりしちゃって。ところでケーナイフンさんは？ケーナイフンさん。Oh, brilliant. She's gone. My God. Find Gwenaifun in the... Gwenaifun-san を見つけてからってよ。あまり離れないで。お願いだから。 Sorry. I'm supposed to head this way. Sorry.What are we doing over here? K-Knife! Where are you? Fofo, come on to me quickly. Oh, crap. Fofo? Shimatta. Fofo is not there. Wow. Kalem is voice in this part. This is...鏡か。不気味な感じがするな。カチン？いや。I wouldn't do that if I were you. Yep. Unexpected. ここは。俺は。今どこにいるんだ？水苑の中？いや、何か違うような気がする。とにかく先に進んでみよう。Buddy, you just got teleported into the mirror world. And the worst part, it's only me. Bollocks.Definitely not this way. What the? Oh no. I am trapped, aren't I?Maybe not.
ってきたのか。この辺りをもっとよく観察すれば今の状況から抜け出せるかもしれない。你在看过谁？この道、さっき通ったはずだよな。この辺りをもっとよく観察すれば、今の状況から抜け出せるかもしれない。Okay, this is interesting. Follow the statue? さあ、迷子ちゃん、ここから離れたくて仕方ないんでしょ。それなら私のところにおいで。It has to be another hero bus or some kind. お前から特別な匂いがする。お前、水煙の落ち葉はささやき、炎は泣きながら教えてくれた。ある強大な肉体が近づいていると。その体からは元老と戦った気配がするとも言っていたけど、お前が元老を追い払ったやつだったなんて。 Show yourself, you bastard. キー、強い。お前の存在を感じるだけで美味しくて震えが止まらない。 Show yourself already. 一口、ほんの一口でいいから、早くお前を味わいたくてたまらないんだよ。 Caleb is sweating already.この気候じゃないのか。もちろん、私の意のままに踊る駒に過ぎない。おかしい。始めるか。やれ、粉々に叩き潰せ。お前の闘志、ピリピリしてて癖になる。ルールは破るためにある。サコンディシバステッバルオーバー。どれどれ、もうかし。どんな味がするのかな。オーク、ラップ Definitely a helio buzz. よくやった。でもさっきの戦いでお前の生きる意欲はかきたてられた。それを招待状にしてしばらくお前の体に取り付かせてもらおうかな。オーク、ラップ。おらら、私を拒んでる。痛い、でも気持ちいい。本当に意志の強い宿主だ。Shove it. お前は私が今まで取り付いてきた奴らとは違う。お前の体の奥底にある、それは一体何なの。太陽？うわ、熱い。心配しなくても、お前の肉体を奪うつもりもここに長居するつもりもない。しばしの協力関係ってことで仲良くしようね。
私のことはフエンと呼んで。私はここから出たいだけだから、お前を傷つけるような真似はしない。今の状況を説明してあげる。先週人はお前が遭遇したことを木田将と呼ぶの。そのまま進み続けても何の意味もない。だから私がお前を助けて、ケイエンが仕掛けた幻想迷宮から脱出させる。その代わり、お前は私が獣王子から逃げるのを手伝う。お互いに助け合って誰も借りを作らない。どう？見ての通り、私はここの主じゃない。この迷宮を仕掛けたのは別の採用で、名前はケイエン。残念だけど、お前を助けられるのは私しかいないの。As much as I would, say I've already found clues that can get me out of here, unfortunately I can't. So, ない。お前は物分かりがいいんだね。お前を尊重してこの体を勝手にもてあそんだりはしないから。目的を果たしたらすぐに出ていく。さあ、もう一度あの主婦の小人たちを見てみて。今なら次に進む方向がわかるはずだよ。シフの小人たちを探して。あれは半眼のお友達が残した余計な手がかりだからね。私を信じて。私もお前と同じでここから出たい。お互いに利用し合う仲なんだから。私を信じなくても構わない。どっちにしろお前は私を振り切れないしね。Damn you. お前の目に見える紙人形を浮き上がらせたの。もっと気を配りなさい。あっちに紙人形がたくさん。きっと半眼のお友達が残してくれた手がかりだろうね。行ってみたら。Investigate. It is said that in his mansion that day, General Teng Xiao was in deep thought.Devising strategies and conducting simulations to break the encirclement of the Borisins' forces. Suddenly, a strange wind blew through the hall, causing the curtains to flutter. General Ting Xiao stood up with his hands behind his back and spoke to the empty room. It is impolite to be an uninvited guest, and even more so to hide in the shadows. Show yourself quickly! Laughter echoed through the empty hall, and suddenly,A formless green flame appeared, resembling a ghostly eye, fixating its eerie gaze on the general. I've heard that each of the rainbows at the general possesses exceptional abilities, and seeing you today confirmed these rumors. I entered these halls without prior notice, and for that I apologize. However, my purpose here is to assist you in breaking the encirclement.The Borisins' forces are closing in with the intention of completely annihilating the lawful. Your troops are few, and resisting the enemy is as difficult as reaching the heavens. Although the green flame had no mouth, it seemed to converse like a person. It hovered through the air, illuminating the dark corners of the hall. The guards in the hall stood expressionlessly as if trapped in a dream. Facing life and death in battle,Mortals tremble in fear. But if you allow us, the Heliobi, to possess you, you'll have no fear of the blade or the enemy. Defeating them will be as easy as turning your hand. Your help freely offered must come in exchange. I've heard that the Rainbow once exchanged their mortal body for aid from the Fiend Emperor. I assume you have similar intentions?I, Ignamar, seek nothing more than your body and emotion, General of the Rainbow.
The jade flame burned brighter, growing to a size 100-folded bigger than before. I have been dormant for a millennium, and there's no better corporate offering for us than this. The general remained unfazed, signaling Ignamar to continue. At midnight tonight, I shall await your answer in Fixed Troll Garden. At the garden entrance, there will be several porcelain vases, some cerulean and some vermilion. If you reverse my offer, leave the cerulean vases pristine and unharmed. At the same time, with the vermilion vases, you should break them all to indicate you accept my offer and wish for bloody battle. That is how I will be able to decipher your reply, General. After tonight, if you wish to meet me again, knock with the left door, knocker 3 times, followed by the right knocker 3 times, no more, no less. The general frowned and sighed. A mere malevolent spirit dares to steal one's soul and mimic human behavior. Away, and I will respond in time. Cerulean vases, pristine and a harm. Break the vermilion vases. Vakatta, kono shikai wahon ga genshou meikyou ni arawareta no ni wa riyuu ga aru. Wahon no naka ni koko kara danshitsu suru tame no hinto ga kakusarete iru no. Oboe rare nakatta ra mou ichido mite mo ii kara ni. Everything returns to normal. Wait. The vase. Vermilion. I hope I got that right. Well, どうやら礼儀というものを知っているようだ。中へ入るがいい。The blue vase stays intact. Well, break the red vase. どうやら準備は整ったみたいだね。これからここを脱出する。Hit left. And then. ほら、手伝うって言ったでしょ。出口は目の前。あとは進むだ。待って。私たちの取引を覚えてる？獣王氏の半眼から逃げるのを手伝うって約束だったよ。I keep my promises. 絶対に約束を守るっていう決意を感じる。重すぎて簡単には消化できそうにないの。あの半眼の小娘は放っておいて、二人でここから出よう。I have a plan. あなた、やっと生きた人間に会えた。よかった。一生ここに閉じ込められたままかと思った。あなたに会えて、本当によかった。 Hopefully, Ho and Mr. Till
managed to figure out how to remove the Don't say about being possessed by the Heliobus. She's probably trapped around here. もう探さなくていいんじゃない。今頃は K ナイフも西洋に食われてるだろうし。あ。そんな。妖の気に満ちた K ナイフさんまで。それじゃ、私はもっと狙われやすいんじゃ。Yeah, I really just say that? 生体は人体の中で最も操りやすい筋肉なんだ。Oh, brilliant. あなたならきっと手口を見つけられるよね。お願い、あたしも連れて行ってください。I hope Mr. Tell was... 見てらんねえな。獣王子の半眼ともあろうものが。人に助けを求めることしかできねえのかよ。尻尾だって私は半眼に向いてないって知ってるくせに。獣王子で働いてれば少しずつでも勇気が湧いてくると思ったのに。やっぱりダメなものはダメなんだ。この役立たずが。なんでこの俺様がお前なんかに封印されたんだ。ダメだね。ダメよ。ダメなのよ。今日なんて一緒に罠にはまっておいて、一体どっちが若たたちなの。Calm down. I'll get you out of here. ついてきても無駄だ。俺はお前を残してここを出ていく。じゃあな。そんな、行かないで。私も連れて行って。Servus, you beast! 生命分類の観点から見れば、お前の方がその言葉に近いと思うけど。Son of a... 獣王子は本当に人を選ばないんだな。お前みたいな出来損ないでも半眼になれるなんて本当に笑わせる。 Mr. Tail, please notice! おいおい、いい加減にしろ。こいつをバカにしていいのは俺様と半眼だけだ。分かったか。 Oh crap, he didn't notice? いや、なんだ。の匂いがする。 Yes! Please! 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 てめえ、不縁か。操り人形の体に隠れて腹話術とか、相変わらず雑魚にふさわしいやり方だな。あ、oh, thank goodness! Please! Get rid of this syllabus in me! ああ、おかしい。面白すぎて本当に笑える。てっきり航路で苦しむ運命から逃れたものだと思ってたのに。まさか大採用両元の一番過激な断片が泣き虫な小娘の体に封印されて番犬として働いているなんて。 Tell is one of Ignamar the Great? いやいやいや、それも違うか。今のお前は番犬ですらない。ただの尻尾だもんね。尻尾。調子に乗りやがって、さっさとその小僧の体から出ていけ。さもないと俺様が食ってやる。いや怖いなんてね。今のお前はその半眼の体から離れることもできないんでしょ。そいつを丸ごと飲み込むことも逃げることもできない。しっぽ様、おかわいそうに。くそったれ。おい泣き虫、早くなんとかしろ。七死人さん、この四方体に貼って。
の体を完全に支配することはできないの。司法を使えば一時的にあなたへの影響を抑えられる。おい小僧、さっさと慰めてやれ。こいつの鳴き声、途切れ途切れの蚊の羽音よりやかましい。すごいごちそう。人間の感情って美味しい料理みたい。悲しみの涙を一気に煽った時のビスの味。 Don't you ever talk to me like that again, you piece of crap。 ずっと閉じ込められてたんだから息抜きくらいしたっていいじゃない。それにさっき紙布を貼ったでしょ。そのせいで今は何もできないの。私たちの約束を忘れないでね。目的が達成された時だけお前の体から離れてあげる。ウエンの言葉は大げさだが、あいつを傷つけたことは事実だ。お前、ちょっと慰めてこい。Why don't you go see something to her? 俺様に慰めろって？冗談じゃねえ。はい。あなたのせいじゃない。悪い奴がおったんだから。あなたみたいな優しい人があんなひどいこと言うわけないって分かってる。きっとあの西洋に取り憑かれたせいだって。でも一言も言い返せなかった。私は昔から臆病で恥ずかしがり屋で、尻尾に取り憑かれてから私の人生はずっと悪夢みたいだった。学生時代なんていつもなんで尻尾に火がついてるのって聞かれてたし、人混みの中を歩いてるとずっとスポットライトを浴びてるみたいに目立っちゃうし。全部俺様のせいだって言いたいのか。あの時おとなしく俺様に食われてるよ。そんな風に悩む必要もなかっただろうが。それから中央市に入ってみたらみんな変な人ばかりで、やっと自分の居場所を見つけられたと思ったの。でも中央市の仕事は危険すぎる。毎日毎日いろんな化け物や悪党と戦わなきゃいけない。私本当にこの仕事に向いてない。もし生きて帰れたら中央市に辞表を出そう。あ、The same line in her character trailer。どう考えてもおかしいもん。本当にごめんなさい。私あなたの力になれそうにない。役に立てたならよかった。聞いただろ、分かったらもう泣くな。お前は役に立つ。もちろんお前が残した神人形もな。Okay. ああ、やってらんねえ。もし俺様が自由に動けたら速攻でフエンのクズを食ってお前みたいな泣き虫も丸飲みにしてやるってのに。残念だね、尻尾。お前も私ももう昔とは違う。あの頃の力が残っていればこの元凶どころか、これを作ったケイエンさえ一口で食べれたのに。
あの頃の力？あれ？尻尾。その泣き虫、お前の過去について何も知らないの？小娘、人間が集まる場所を探すはずの西洋がどうして今この寂れた水苑に集まっているのかわかる？の、飲み会とか？千年前、この水苑は大西洋両元とある将軍が激闘を繰り広げた場所だった。航路は砕け散り、西洋は逃げ去った。かつて両元を構成していた西洋の断片たちは皆再び将軍と戦うという悲願を胸にここに戻ってきたの。あの戦いは天地を揺らした。両元は変幻自在で水と炎を操り、山を砕いては雷を落とし、あの将軍と互角に戦った。本当に互角？ I didn't know Jigen had such a history. あの時、ラフを代表して西洋との戦いに挑んだのは東行という将軍だった。 中央史の記録によると、両元は東行っていう将軍に惨敗したことになってるけど。そりゃ人間の記録は将軍の功績ばかり称えるに決まってるじゃない。残念ながら大西洋両元は無数の同胞たちから力を吸収したにもかかわらず、人間の狡猾さを甘く見たせいでその将軍に惜敗しちゃったの。その戦いの後、再び形を作ることができなかった両元はバラバラの異なる断片となって散らばり、増加航路に封じられた。でも何事にも例外はある。尻尾、お前は脱走して自由になったと思ってたけど、まさかこの小さな狐娘に調教されてるなんてね。本当に笑わせる。調教じゃねえ、落ちぶれた時に偶然この小狐に出会っただけだ。運が悪かっただけだっつうの。小さい頃、ラフの片隅で虫の息の炎を見つけて、私かわいそうだなって思って、その炎を自分の尻尾に乗せてあげたんだ。なのに尻尾は私を食べようとしたの。間一髪のところで現れた半眼たちのおかげでなんとか命拾いできたけど。お前なんざ腹の足しにもなんねえっての。食べるってのは少し大げさじゃねえか。それから今日までの間、どんなに後悔して涙を拭いてきたか。きっとあの頃は頭がおかしくなってたんだ。絶対そう。面白い。でも尻尾の思い通りにならなかったのは残念。そうでなければこの小娘の体を借りて両元みたいに泉州で大暴れできたのにね。Do you have a grudge against the Shenzhou? 恨み？浅はかだね。もし私たちの行動に明確な動機が必要だとしたら、形あるものの強烈な感情に対する嫉妬、炎と血肉どちらが強いのか確かめてみたいという好奇心、そしてお前たちの食べたり殺したり愛したり憎んだりできる肉体を手に入れたいという欲望かな。私たち西洋一族はもともとのんびりした生き物だったの。でも
お前たち人間に触れたことで人間性の病にかかった。全部人間のせい。どこまでも強烈な感情と欲望を持っているから、私たちは二度と純粋で汚れのない状態には戻れなくなった。だから私は自由を取り戻したい。天涯に帰りたい。ねえ尻尾、断片たちと再会するのも一生尻尾でいるのも嫌なら、私と一緒に空の彼方へ帰るの？口じゃみせんたな。わ、悪者、何か企んでるなら諦めて。尻尾は中央市の半眼に封印されてるから逃げられないの。もちろんあなたも逃げられない。何ビビってんだ。ちょうどよかったじゃねえか。ほら中に入ってみるぞ。ここにもさっきと同じ和本が置いてある。ここの謎と関係あるのか。イベシゲ。おう、パッチフィー、はあ。In this side room, there are various chests to choose from. Please select the least expensive one. Okay. Hold on. 一緒に歩いてくれる人がいるとちょっと落ち着く。正直足が震えて動く立てないの。Select the least expensive one.Wait, it's basic, right? Yeah, basic.Then the next step is break all the blue vases. One, two, and a three. Vermilion vase remain intact.And then knock. どうやら礼儀というものを知っているようだ。中へ入る。Got it. Thank goodness the game highlighted the most important part of the world.Of what that needs to be done.扉の向こうに鏡がある。Oh. 引っ張り込まれた時も同じ鏡があったような。その声、フォフォですか？こちらへ来てください。どういうこと？鏡の中から人の声が聞こえた。この声、知ってる気がする。Okay. Investigate. Fofo, 鏡の中にいるのですか？やっと見つけました。雪衣様。Oh, 雪衣。水炎が得体の知れない力に飲み込まれてしまって、とにかく気をつけてください。Oh dear. 私まだケンナイフンさんを見つけられてないんです。どこに行ったのかわからなくて。まずはあなたたちをそこから出すのが先です。さあ、鏡を通ってこちらに来てください。 OK。 ここは水炎の上空。 What the hell? おや、鏡がいっぱいだ。もしかして
this illusion is shifting? その通りだ、小僧。この場所は絶えず変化してやがる。俺らの脱出を防ごうとしてるんだろうな。Oh, brilliant. Now what? でも、きっとこの鏡の中に脱出できる出口があるんだよね。みんなで一つ一つ見てみよう。Listen to the voice in the mirror and determine whether it's real or fake. スイエンの状況はどんどん悪くなっています。なぜまだ出てこないのですか？もしかして中で何かあったのですか？この鏡の向こうにいるのは本物の節衣様みたい。本物の？つまり元凶の中には偽物がいるということですか？There are multiple bronze mirrors here. なるほど。恐れる必要はありません。フォフォは私のことをよく知っていますから。本物か偽物かの区別もつくでしょう。でももし私に見分けられなかったら。今は自分を信じるしかありません。さあ。Investigate. Hold on, let me investigate other mirror first. Fofo, こちらにお姉さんのところに来なさい。あのクムツハンガン、こんな気色悪いこと言うタイプだったか。他の鏡を調べてみよう。Investigate. Hontoni Akutatsu desu ne. Deguchi wa koko desu. Hayaku kochira ni kinasai. This is too obvious. Sama wa sukoshi tsumetai kedo, atashi ni hidoi koto o ittari shinai. Kore wa Setsui-sama tte iu yori shippo ni niteru ne. Chugen wa mimi ni sakarau tte yatsu da.Constructive criticism. Right. 他の鏡も調べよう。One. So there are a total of three mirrors, right? Okay, fine. We'll believe in Ho-Ho and go right over here. 水炎の状況はどんどん悪くなっています。なぜまだ出てこないのですか？もしかして中で何かあったのですか？この鏡の向こうにいるのは本物の節衣様みたい。本物の？つまり元凶の中には偽物がいるということですか？なるほど。恐れる必要はありません。フォフォは私のことをよく知っていますから。本物か偽物かの区別もつくでしょう。 I have to be sure. でももし私に見分けられなかったら。今は自分を信じるしかありません。さあ。 Fine, let's go to this. Okay. Oh, brilliant. More mirrors. さあ、フォフォ、鏡を通って私の元へ来てください。How did Ho-Ho manage to become a judge of the Tenno Commission? 彼女の尻尾には強大な才能が宿っている。あれは私が夢にまで見た力です。どんなに時間が経っても尻尾はモテモテだね。お前は黙ってろ。私たちは二人とも獣王氏の半眼、当然同僚でしょう。私たちをここに閉じ込めた西洋は、節衣様とカンア様が双子の姉妹だって知らないんだ。ああ。That... So Shui Yi and Hanya are twins. Okay. じゃあ、私たちは。
investigate. さあ、ポフォ、鏡を通って私の元へ来てください。ちょっと待ってください。本物か偽物か確かめるために質問がしたくて。カンアは私の妹ですが、これだけでは真偽を確かめられないでしょう。他の質問に変えてください。獣王が直を報する。メーサ・フォフォは芸に精通しており、誠に勤勉である。資質具足のため業務に当たるにふさわしい。したがって即日判官に抜擢する。抜擢の公文書を今でも覚えています。うん、間違いない。この鏡の向こうにいるのはきっと本物の摂医様だ。じゃあ私たちは。また鏡か、気になれな。もう見ます。尻尾見て、私たちこの元凶の端っこまで来ちゃったみたい。ここにある鏡で最後かな。 I'll trust Moho's judgment on this one. フォフォ、早くこちらへ。鏡を通ってください。まずは私についての質問をしてみよう。罪人を逮捕する判官として臆病な性格は職務怠慢に等しい。あなたたちが元凶から離れた後、私が厳しくしつけましょう。 This is not her。 今の話し方、なんだか節井様っぽくない。バカな、偽物に決まってんだろ。 Exactly。 じゃあ私たちは。 So don't go through this one. Let's try the one at the right hand, the most right hand side. フォフォ、早く通ってください。これが最後の鏡です。まずは私についての質問をしてみよう。今夜の行動が終われば、フォフォは免職になるでしょう。彼女に獣王子の仕事は向いていません。本当？じゃあ退職届は出さなくていいんだ。バカか、嘘に決まってんだろ。 OK、 そう。じゃあ私たちは。 Let's try the middle one then。 フォフォ、早くこちらへ。鏡を通ってください。まずは私についての質問をしてみよう。彼女の慎重な性格は獣王子の判官にふさわしい素養と言えるでしょう。 OK、 This is more like it。 臆病を慎重なんて言って褒めるやつは初めてだぜ。気色悪くて吐きそうだ。 Now、両言の最も強い断片。長い年月が経っているというのに、これほどの実力があるとは驚きました。は、今の一言でお前の目的が分かったぜ。 Well, looks like we found our answer。 じゃあ、私たちは。でも、But what? ここは正しい場所じゃない。私たち間違った鏡を選んじゃったみたい。 What?見分ける能力には自信ないけど、この三つの鏡の中に本物は一つもなかった。 What? No, that's serious。 どの鏡の中の節医様も私の知ってる節医様じゃなかった。あのクグツハンガンは俺様を買いかぶったことも
油断したこともねえしな。それに摂医様とは長い付き合いで、彼女は私が臆病だってことを知ってるけど、私を厳しく叱ったことなんて一度もなかった。チッ、獣王氏は気にしてねえのに、お前が勝手に気にしてるだけじゃねえか。俺様の足手まといにならない限り、お前が臆病だろうがなんだろうが、俺様も気にしねえけどな。 So that means all three are fake? しっぽー、なあ、何しやがる小娘、あっち行け。ほら、褒められたぞ。で、これからどうする？元凶は私たちを足止めしようとしてる。でも際限なく自分の境界を隠せるわけじゃない。だからここには四つ目の鏡があると思うの。あそこの浮遊島の上に鏡があるみたい。ちょっと遠いけど。ふえー、あ、私はいつくばって進んでもいいかな。ダグ、しっかりしろ。泣き虫が本当にこの道を通れるとはな。こんだけの年月が経ってようやく成長したってことか。フォフォ、早く通ってください。これが最後の鏡です。Thanks for the follow。 後戻りはしたくないけど、まずは私についての質問をしてみよう。人にはそれぞれの気質がある。宦官になることは従軍することとは違い、単に熱意や勇気だけが求められるわけではありません。フォフォを宦官に抜擢したのは獣王ですから、きっとそれなりの真意があるのでしょう。あの化け物ども、一体こんな泣き虫のどこが気に入ったんだか。 NEXT。 行こう。この鏡で間違いない。 If you insist。私たち、水泳に戻れたんだよね。Well, 無事に戻れた何よりです。どうやら、獣王氏の今日の運勢は悪くないようですね。摂医様、無事でよかった。ほら。ここに来るまでの間、何か問題はありませんでしたか？Game's up, Cirrus。さすがハンガン様、警戒心が強い。事情は分かりましたが、今はフエンの心配をしている場合ではありません。スイエンはさらに強力な採用によって元凶に引きずり込まれ、沈黙に向かったメイサたちとも連絡が取れなくなりました。フォフォ、もし私とカンアでその妖魔を抑えることができなければ、その役目はあなたが負うことになります。 Anyway, before I continue on, Amaya Harper, thanks for the follow. Anyway, let's just continue on. え、あ、私には無理です。摂医様やカンア様みたいに腕が立つわけじゃないし、戦うときは隣で震えてることしかできないし。そんな風に自分を卑下しないでください。採用は別の採用に憑依された肉体を奪うことはできない。これは宦官としてあなたの絶対的に有利な点です。I'm possessed too, so do I also get an advantage? そうですね。ただフォフォは長年訓練を積んでいるので、あなたよりも西洋に対する心得があります。ですからあなたたちがこのタイミングで無事に戻ってきたことに対して
獣王氏の運勢は悪くないと言ったのです。聞いたか泣き虫、しっかりしろ。今ここにいる獣王氏の連中の中にお前よりできる奴はいねえ。オッケー。山陽は獰猛ではありますが、死肉への渇望から逃れることはできません。だというのに、あなたは今まで妖魔を抑え続け、正気を保ちながら38年間獣王に仕えてきました。あなたはすでに立派な半眼。No. しっぽ、私たちみたいな小さな断片にはもう両元の力なんて残ってない。小娘に簡単に制圧されてもおかしくないんだから、もう強がるのはやめたら。お前は黙ってろ。ロール。剣炎は強いですが、あれをいくつかの断片に分裂させることができれば沈黙も可能かもしれません。おう、いい算段だね、半眼様。せっかく盛り上がってきたことだし、私も策を出してあげる。まずは広い場所に移動しよう。例えばあそこの円楽亭とか。スワローソンペビリオン。行きましょう。オッケー。ウサギはフェナダニューロケーションでビキュフィクストローガーデン。Team must include whole four. A minimum team size of four is required. Recommended type is physical. Then I pretty much know who I'm gonna bring in. Trailblazer. March will be the tanker. Ho-Ho will replace Natasha as the healer. And Mama. Let's do this. お前たちも大西洋両元と将軍が激戦を繰り広げた話は聞いたことがあると思うけど、その両元は多くの西洋が一つに融合した存在なの。でも私たち西洋はそれぞれが憑依していた宿主の感情と欲望に染まってる。だから互いに剣をして誰とも融合したいとは思わない。まるで一人の頭の中に複数の人格があって常に喧嘩してるみたいにね。例えば両元とか、私たちが倒そうとしてる剣炎とか。強い西洋なら弱い西洋を飲み込んで一時的に屈服させることはできるかもしれない。でもその均衡は外部からの刺激によって簡単に崩れてしまう。将軍と戦って私たちに分裂した両元みたいにね。つまり剣炎の崩壊を誘発させる。この方法ならいけるかもしれません。剣炎が分裂して力が弱まった隙に獣王氏が放棄で断片たちを一つずつ封印すればいい。ですがあなたはなぜ同族を裏切るのですか。私たち先週に手を貸す理由はないと思いますが。いや、理由？が動くのに理由なんている？もしかしたら自分が剣炎に飲み込まれたくないからかもしれない。力技しか使えないあのデカブツが気に食わないからかもしれない。ただ食
将軍と戦ってみたいからかもしれない。あるいは獣王子と私を見逃す約束を交わしたいからかもしれないね。Well, 獣王子の半眼たるもの、果たせない約束はしません。それで目の前の危機を解決できるなら、獣王にあなたを自由にするよう進言しましょう。ただその後の結果は保証できませんが。はあ、半眼様は本当に頭が固いんだから。わかった、今日のところは私が身銭を切って先払いしておく。その代わり約束はちゃんと守ってね、クグツさん。私とケーエンは一緒に航路に閉じ込められてた獄囚仲間だから、お互いのことをよく知ってるの。あいつは力こそ強いけど、精神年齢は子供より幼くて、ひたすら勝負に執着してる。私ならたったの巫女で奴を自滅させられるよ。OK。 じゃあもう少しお前の体を借りるね。オフ。 Go to Swallow Song Pavilion as proposed by Cyrus and chat with Furinox. Well, better than no plan, I suppose. Even though I do not like the idea of getting possessed myself. Keien! Keien! There is a vague sound from far away. A response, possibly. 将軍と戦う前に、まずは私と勝負してみない？お前は、不縁？小物のくせに、俺に挑むつもりだ？俺はすでにこの縁輪を陣地にし、獣王子の犬どもを傀儡にした。将軍さえ来ればすぐにでもあの戦いを再開できる。そんな時になぜ同族で争わなければならない？お前が操る烏合の衆に何ができるの？雑魚がいくら集まったところで一撃で消されるに決まってるじゃない。でも私は違う。私は偶然にも素晴らしい駒を手に入れた。あの元老を追い払った素晴らしい駒を。元老？元老、思い出した、思い出したぞ。それほどの素晴らしい駒なら俺も欲しい。 Well, too late. I have already been possessed. お前が奴名差で私のところに来なさい。私が憑依している七死人を倒せたら、私は甘んじてお前に飲み込まれ、将軍との戦いで力を貸してあげる。Oh, she baiting him. よし、決めた。俺も俺の駒たちも今すぐお前を探しに行く。ちょろい。せん、ケーエンの話から察するに、外の名士たちは全滅ってことか。役に立たねえな。Oof. つまりこれから仲間たちと戦うことになるの。Looks like he has no choice. クグツにも思いやりの心があるの。お前たち、あのケーエンに勝ちたくないみたいだね。西洋から見たらこんなの単なる取引なのに。同族だろうと仲間だろうと、勝利さえ手に入るならできないことなんてない。どっちにしろ今から覚悟しておいて。ケーエンの駒、お前たちの同僚と戦うことになるんだから。はあ、あなたたち二人に渡したいものがあります。こちらへ来てもらえますか。 OK。Okay, so can I have a good, ooh, sexy? All right.
あなたもフォフォもケイエンと戦う前にこれを受け取ってください。これは構造師が作った宝器、蔵月の瓢箪。獣王子が手を加えたもので、本来は西洋を閉じ込めるために使おうとしていました。ケイエンに操られているメーサと戦った後、この中に分裂した西洋を封じることを忘れないでください。Okay. それから I'll go easy on the spirit fairies. あなたの今日の善行は獣王もきっと忘れないでしょう。どうかよろしくお願いします。シッポ、これから危険な敵に立ち向かうから、シッポも力になってね。へえ、お前強気なことも言えんじゃねえか。足さえブルブル震えてなきゃ信じるところだったぜ。言わないで。私だって必死に勇気を振り絞ってるんだから。半眼なのに今まで七死人さんの後ろに隠れてばかりで、節医様が言ってた、西洋に取り憑かれてる人はもう脱射されないって。だから今度は私がみんなを助ける番なの。やれやれ、小娘に空気を入れられて膨らんだ風船にでもなった気分だ。おい、ボサッとしてないでさっさと行くぞ。 OK Let's do this。 ポフォ、からくりの身ではありますが、私も一瞬恐怖を感じました。節医様も怖いんですか？はい、いとも簡単に命を操る妖魔を前にすると私は怖くなる。もう妹と一緒にいられなくなるのではないかと。 Afraid or not, we're still gonna beat the heck out of it。 そろそろ行きましょう。今から手分けしてケイエンに取り憑かれた傀儡たちを撃破していきます。あの愚かな西洋が気づく前に、蔵月の瓢箪に全ての西洋を閉じ込め鎮圧しなければ。それって属系大蛇人を使うってことですか？はい、属系大蛇人の中心で陣を起動しますので、完成したら請求台で落ち合いましょう。わかりました。 Defeat the host and collect Heliobus fragmentGotcha. Let's do this. So... And now we head down. Dead end. Kei はあんなに強いのに、どうして簡単に分裂したりしたんだろう。強ければ強いほど平気で相手を見くびるもの。だから弱さが生きる道になることもあるの。あれが操られてるユーフボベ。俺。Sorry。さっきの伊勢はどこに行っちまったんだ。You can't do the fighting, then I'll do it. 即戦即決と行こう。あれ？オーラ。ルールは破るためにある。Why? たちなさい。全員死刑。That end us then. Next. これでケイエンの一部が瓢箪に入ったんだよね。うまくいって本当によかった。
Focus on the objective, focus on the objective. So I can't go to here. Wait. I might need this. Follow the path for now. Left turn. Oh, right. Swap. Konsume, hayaku omae no kami ninni o dasu. Jumon no tonae kata o oboete ru ka? Subarashii. Sayonara. Kitte, kitte, hei ni nare. Wa ga mei ni shitagai. Deigo o motte meizuru. Shouku taisan. Well, that was fast. Why I feel like something's not right. られていたメーサたちは私が倒しました。あまり傷つけないように倒すというのはなかなか面倒ですね。あなたたちの方はどうでしたか。はい、ケイエンの短編はほとんど閉じ込められました。ならあとは増月の氷炭の中にある短編を速系大蛇人に沈伏するだけですね。ケイエンの力は剥ぎ取りましたので、もう水炎の諸々に影響を与えることもないはずです。この氷炭、綺麗。もしかして、先週のお宝。 Don't touch that. ケイナイフンさん、気をつけて。ジンに近寄りすぎるとめまいがするかもしれないから。平気平気。私こんなに近くで獣王子の大魔道具を見るの初めてなんだよね。I have a bad feeling about this. その女を近づけるな。I knew it. Grey Knife has been possessed. Guess my intuition was right after all. Serious? の皆さん、邪魔者を排除してくれた上に太陽の断片まで集めてくれてありがとう。 Serious? お前の体から出ていくって約束したでしょ、コマちゃん。How many waves? Servers cannot be selected or directly attacked. When any other enemy targets have been eliminated, servers will lose some HP. When servers uses their ability Rapid Gambit,
All enemies will take action. Okay, so it's a wave fight, huh? たまには真面目に行こっか。うちのとっておきをくらえ。いいだよ。早く行け。ほらほら。落ち着いて。素晴らしい時はさようなら。バン。風情がついてないね。Much tank. Oh, okay. I can see where this is going. 100%. So, one is one soldier, one enemy will be 10%. March has been stunned. Now what?カチーンゲーム。厄介ですね。みんな大丈夫？奴はあまりにも多くの西洋を吸収しました。こちらの体力が尽きるまで戦ったとしても、私たちに勝ち目はないでしょう。勝ち目はないとは限らないぜ。How？ 西洋は融合したときに均衡が崩れやすくなる。これは奴が言ったことだ。どうすりゃいいかわかるよな、フォフォ。でも。ビビってんのか？俺様がいなくなれば、お前は夢の生活ができるようになるんだろ？ What he's planning on doing? もう飽きちゃった。つまらないコマども。お前たちもこっちに来たらどう？Oh, crap. Oh, dear. できたこないが。おい、シャキッとしろ。Round 2, begin. いいところに来たわね。 Really? たまには真面目に行こっか。うちのとっておきをくらえ。素晴らしい時はさようなら。バン。ルールは破るためにある。Now it's a tree. Never mind. Focus. One. Ue, 俺様も吸収してみたらどうだ？狂ったの。なぜ人間の側に立つ？なぜ？理由が必要なのか？そうだ。強いて言えばお前みてえな小賢しい真似しかできない奴が気に食わねえだけだ。ふん。うぇー！わい、この努力を無駄にしちゃダメ。フォーフォー is also a judge of the Ten Law Commission. I'll keep supporting you all with my talismans. まだめ
即戦即決と行こう。OK。素晴らしい時はさようなら。Oh crap! Hold up! Wait a minute. 殴ったね。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。And all of them are frozen. 立ちなさい。これはどうだ。Hold up. 素晴らしい時は。さようなら。ブレイク。ルールは破るためにある。ラス。全員死刑。フリース。逃がさない。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。ナイス、she's frozen。落ち着いて。素晴らしい。おい、ママ、you get the job。やがて過ぎ去る。Please give the final blow。お別れの時間よ。And that's how it's done. Be gone, Heliobus scum. Anticipated turmoil to them fast. Fofo, 一体どうなったのか話を聞いてみよう。 Wait, Strauss is still alive? But how? Ah! 私を陣に閉じ込めるなんて。そんなことはさせない。ちくしょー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 。しっぽもお前もあのハンガンたちもいつかいつかお前たちを八つ裂きにしてやる。骨を噛み砕いて力を吸い取って唾のように吐き出してやる。 Shove it and stay still. さよなら。また会おうね。水苑にいた私たち以外にも増加航路が壊れた時に行方不明になった西洋がいるの。さてここで質問。奴らは今どこにいて、ラフにどんな波紋を投じようとしているでしょうか。獣王子の慌てふためく姿を見るのが楽しみだな。 Shut up, you piece of shit. Wait, let me check on Shui. Fofo についていたものは消えたようですね。フォフォのことを思うと喜ぶべきか悲しむべきか。いえ、やめておきましょう。感情的な思考は私の得意とするところではありませんから。今回は手を貸してくれてありがとうございました。七死人、もうすぐ中央市の増援が来ますので、ケーナイフも遺憾に送られるでしょう。 Your body seems to be severely malfunctioning. これは気候のみ。
簡単に変えられますので心配には及びません。 I don't see Judge Hanya anyway. あなたたちが離れた後、あの子は報告のため中央市に戻りました。今は造園を連れてこちらに向かっているところです。イス、いいえ、奴は生きていて私の帰化の名さんにまで憑依しました。聖火のせいである西洋は死なない。中央市の幕末天石に書かれていたことは本当でしたね。奴は今力の大部分を失い恐れるに足りない存在になっています。しかし奴が存在する限りその危険性も消えることはない。ですが幸い獣王氏は西洋を沈覆するための砲器を用意していましたので、じきにこの廃墟と化した園林に砲身を張り西洋を封じる予定です。これで泉州は今日の一難を乗り越えられたと言えるでしょう。あとのことは獣王氏に任せてください。私は、いえ、私も少し休んだ方がいいかもしれませんね。はい、はい、let me talk to you. ほうほう、しっぽ、しっぽ、私、こんなことで半眼って言えるのかな。私がもっと強ければ、尻尾は自分を犠牲にしなくて済んだのに。尻尾がいたせいで、ずっと大変な仕事をしなくちゃいけなくて、苦しくて、何度も何度も、尻尾がいなければよかったのにって思った。He's free now. そうだよね。尻尾は自由になったんだ。七死人さん、私のことは心配しないで。私は大丈夫だから。気を取り直して任務を続けないとね。そうだ、獣王氏がケーナイフンさんのお友達のスショウさんを呼んだらしいの。私はしばらくここを離れられないから、代わりに七死人さんからスショウさんに説明してもらえる？お願い、彼女きっと心配してると思うから。 Alright, go to Orem Alley and talk with Su Sheng. Got itSo, well, that was interesting to say the least. だいたいのことは遺憾でケイちゃんから聞いたよ。よかったら。あんたからも詳しい話を聞かせてもらえない？いろいろ話してくれてありがとう。こんなことになるなんて思ってもみなかった。私も水泳にいたら力になれたのに。そしたらケイちゃんも遺憾に行かなくて済んだかも。ああ、そうだ、ケイちゃんのことなら心配しないで。
あの子病床でもじっとしてないから、多分近いうちに連絡が来ると思う。さて、私は遺憾に戻ってケイちゃんを見てこようかな。じゃあまたね。Alright. Later. And that's the end of the Trailblaze Continuance mission.